はい、豊田翼です。本日の名言はですね、真似した時点で時代遅れでございます。まあ僕みたいなね、まあ僕みたいなっていうか、まあ僕は例えばそのオリジナリティを作れるほどのレベル今ないんですけど、まあそういう人にとってはちょっとショッキングな出来事かもしれません。まあでも最初はやっぱり真似から入るしかなくて、でも いつか実力が溜まった時には真似じゃなくてオリジナリティ追求でいけたらいいなって思いました。皆さんも一緒にオリジナリティを探求していきましょう。それでは。